ラクドグ豊橋スクールのラクトヤちゃん始まります。イエーイ。ここからは講師の荒尾さん、よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。はい、2回目ということで ね、はい、今日もラクドグについて、いろいろとねお話しさせていただきたいと思います。はい、はい、ね、今回ラクトヨちゃんということでね、タイトルちょっと決めたんですけどね、もうギリギリ、はい、昨日ですね昨日決まったんですね。そう、もうなんとか昨日無理やりひねり出しまして決めさせていただきました。はい、このラクトヨちゃんの由来は何ですか？そうですね、ラクトヨちゃん、まあなんか可愛い感じがいいなっていうのがあって、はい、で、ケンサクちゃんっていうね、テレビ番組があると思うんですけど、うんうん、あ、これいいな、パクっちゃいみたいなね感じで、そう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 、それでラクドク、ね、豊橋スクールなので、ラクトヨで、ラクトヨちゃんというふうに決めさせていただきました。とっても可愛い名前ですね。ね、思った以上に、まあなんか結構しっくりくるなみたいな、ね。はい、きますね。ちょっと決めさせていただきましたので、はい、今後はこのラクトヨちゃんという形で番組の方やっていきますので、皆さんよろしくお願いします。お願いします。はい、それでは早速ね、はい、見て、今日も自分の自己紹介からねちょっと入っていきたいと思います。前回もさせていただいたんですけども、名前は荒尾正樹と言います。ニックネームはね、今ラスカルというニックネームでやらさせていただいております。東京で生まれて豊橋で育って、自動車部品メーカーでね、30年働いてからこのラクドクスクールを開いてですね、今豊橋のね東小田原、ちょっと本の近くでね、させていただいておりますので、皆さんぜひね、機会があったら、ここの、前プレマのねここに来たついでに寄っていただくことも可能ですので、ぜひぜひ来ていただければと思います。はい、そんな、中ですね、では、早速ですね、ラクドクとはということで、前回もちょっとここもね、はい、前回ちょっと話したんですけども、ラクドクとは無理せずに楽しくをモットーにしたね、誰でも大事ですね、誰でも楽しく楽に、早く読めるようになる、速読トレーニングを行っている、ところになります。速読ってなんか難しいなっていうふうに感じる方もいると思いますけどね、実は誰でもできる、誰でもできるんですね。誰でもできるんです、この誰でもできるので、ぜひね体感してもらえるとすごく面白いと思うので、今回もね、その誰でもできるの第一歩目ということでね、はい、ちょっと体験をね、はい、ちょっとしていただく、まいちゃんのね、早速体験をしていただくんで、ね、はい、その前にちょっとね、この、はい、じゃあ速読ってね、楽読の効果でね、速読に対しての効果ってどういうことがあるかなと思ってるんですけども、楽読の、トレーニング2つ、はい、主にね言われてます。何かと何かなんですけど、まいちゃん、何と何のトレーニングって、速読のトレーニング、早く読む、それ以外ありますかね。ねえ、そうだね、早く読むトレーニングをするっていうところなんですけど、それはまあ全体的にはそうなんですけど、言われてるのが、まず、ちょっとね、言われてるのがですね、まず一つ目がですね、ちょっとね、よいしょ、目のトレーニングです。はい。目をトレーニングする。当然そうだね、本を読むのですから。そうですね。まず目をトレーニングするって大事ですね。これ、はい、眼筋トレーニングって言われてるもの、今日はこれやらないんですけど、目を実際こう左右に動かしてみたりとか、上下に動かしてみたいっていうのをやるトレーニングを行っている。そして、2つ目、2つ目は脳のトレーニングですね。目と脳のトレーニング、脳のトレーニングを行うことで、こう本をこう読んだ時に、脳と読んだものとの照合スピード、ここを上げていく、見てわかる、見てわかるっていう、この照合するところを早くしていくっていうトレーニング、主にこの2つのトレーニングを、やっていくという形になっております。で、これは速読のトレーニングの部分ね。はい、だけど、楽読では、この速読のトレーニング、この速読のトレーニング、ごめんなさいね。このやってくるのには、こう、早く見れる目を作る。今の目のトレーニング。目のトレーニングですね。ね、で、その後、早くわかる。脳のトレーニング。この見るのと早く分かるのをやっていくと、誰でも早く読めるようになっていくっていうのが速読のトレーニングになります。だからこう早く読めるためには、見る速さと分かる速さ、ここが大事になってくるんですね。
皆さんあんまりね気にした、うん、本を読むときにね気にしたことはないとは思いますけど、そうですね、本を読むときは割とゆっくりこう読みたいなっていうときに読むので、私はなんかその早く読むっていうのはしたことないです、ね、これがねやると本当にあのゆっくり読んでるつもりでも結構早く読める状態になってたりね、もうしますんで、はいはいはい、これまた体感していただくと分かりやすいんですけども、うん、そんな中あの楽読の効果としては、うん、その当然速読の効果もあるんですけども、脳トレの効果っていうのも結構、うん、当然脳を見て分かるっていうところもそうですけど、はい、脳を動かしていくのでね結構刺激していきますので、でこの脳がこう刺激することで結構変化していきます、その人の脳、うん、いろいろあの本当にいろんな刺激を与えますんで、うん、そうするとですね思考とか意識が変化していきます、こういろいろ考えることとか、意識することがどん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 変わって、脳を変えていくから刺激していって変化するからね、うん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 、そうすると行動が変わっていく、はいはい、意識が変わったり思考が変わるとやることが変わっていくっていうことがあります。まあここでちょっと絵でもね出てるんだけど、今までの受けてくれた受講者さんの中でもね、はい、受講してきた時は、いろいろ話を聞くとね、音楽活動を昔やってたと、うん、だけどなんかやらなくなってたっていうところをに意識が向き出す、はい、あのいろいろ話を聞き出すのね、うん、昔どういうことやってましたとかっていうのを聞き出すんで、そうするとじゃあなんでやらないのっていうのを聞いていくんです、うん、でそうすると意識そこに意識が向いていくと、じゃあやってみようかなみたいなね、うん、行動がそこで変わっていくっていうところがあって、はい、それで、バンドをねまた仲間昔の仲間に声をかけてとかね、うんうん、してバンドを始めたっていう方もねいたりして、なんかガラッと変わりますね、そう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 、うん、考え方が、うん、だから本当にやることがね、あったらくち自分が今までやろうと思ってて多分心の奥底ではどっかでやりたいのがずっとあったはずなのに、うんうん、出てこなかったものが、うん、そこに気づく意識するっていうことができることで、あ、意識すればあやってみようかなっていう行動に今度行動に移るっていうところに移っていく、それを体感できるのがまたこれ楽読のいいところ、はい、なんかこの脳トレ効果でこの思考が変わって行動が変わっていくっていうのが、はい、すごく見られるので、実際ね皆さんねみんながこう生きやすい人生ね、うん、なっていく、自分がやりたいこととか、うん、こう内に秘めてちょっとダメだこれはやっちゃいけないみたいなね、うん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 、ありますよね。ないですか？いや私はそうですねありますねあんまりねこうね人前でそれ言えなかったりするんですけど、うんうん、あの楽読のトレーニングの中ではこうみんなで話をする、まあ一対一もあるんですけど何人かのグループでレッスンするので、そうするとそこで話す機会がポロッと出るんです隠しているものでがなんかここだったら話せてしまうみたいな、なんか多分皆さんがこう話されていくのでじゃあ話してみようかなっていうきっかけになりますよね。そうね本当にその通りで、うんうん、みんなが話していくから自分も話せるっていうところにつながっていくので、うんうん、だからどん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 みんな話していく、これで人生が変わっていくっていう人も生きやすい人生になっていくっていう人が結構多いですね、はい、はい、そんな中ですねこの楽読のトレーニングなんですけども、うん、1分間計測っていうのを最初にはい、やっております。で今日も体験していただくのは1分間計測です。これを体験していただきます、はい、で1分間でどれだけ、ね読めるのかのを計測する時間になっているんですけども、日本人の平均がね、はい、大体500文字から700文字、1分間に読める字が500から700文字っていうふうに言われています。大体1分間で大体本だったら1ページから 1.5 ページぐらいが大体読めるぐらいのスピードって言われてるんですけどもね、これ実際じゃ あ読書スピードね今日どれぐらいになるのか、はい楽しみですね。楽しみですけど緊張しますね。ね、はい、じゃあ実際こうね読書スピードなんですけど、この読書スピードをね、実際1分間計測を測ると同時にですね、はい自分の今の環境とか感情とか状況を知ってもらう現在地を知るっていうのを大事にしています。当然1分間計測も速読本を読む現在地現在の状態を知るっていうことをやっていくんですけども。うんうんうん、その中でも楽読のさっきも人生の話が出ましたけど、人生が楽しくなる、だから人生においてっていう風に変えると、例えば今の自分の環境がどうなっているのか、うんうん、自分の感情がどうなっているのか、今の状況がどうなっているのかっていうのを
知っていってもらうっていうのを、酪農のこうトレーナーのが場作りをしていくので、そこでいろんな質問をされたり、ね、話すことによってどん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 気づきがあったりしていきます、はい、でなんでこれ現在地を知るのが大事かっていうと、当然速読をやるためには今どれだけ、読めるか読めないかって知ってないと、次じゃあどこまで読めるようになればいいのかっていうのは成長が分からないですね、うんうん、ですし人生においても例えば、自分の立ち位置、まあよく例えられるのがこうどっかに遊び、こう自分のが地図上でね、自分がいる場所がわからない、ナビとかでもそうなんだけど、いるところがわからなかったりすると、じゃあ現在地ここに行きたいって言っても自分の位置がわからなかったらどう行ったらわからないかとか、うん、そこまでの距離がどれだけあるのかっていうのがわかりませんよね。わかりませんね、うん、それをあの行けるようにするため、距離を分かるようにするためには自分が今どこにいるかっていうのを受信しなければいけない、はい、今から受信作業に入るんですね。そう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 、はい、受信作業に入ります。だからそれを知ってもらうためのこう現在地を知るっていうのは結構大事、はい、なのでこの1分間計測でこう現在地を知っていただくっていうところを、これからねこう目的地の距離を道に分からないふうならないようにね、はい、ちょっとやっていきますのでね、やっていきましょう。でこの酪農のようにね実際やっていくんですけど、皆さんね実際、この画面の前の皆さんもねやってみたいなっていう方はぜひね、チャレンジしていただきたいと思うんですけど、うん、まだ今までね自分がこう本があるんだけど読んでないなっていう本をねちょっとご用意していただいて、でそこの本の中のね目次は飛ばした状態のところからでいいのでスタートしてください。でいつも読んでるスピードで頑張らないでね読んでいただければ、こう測るからって一生懸命読むとか早く読みたいなとかって考えなくていいです、はい、ただただ現在地を知るだけなので、いつもの通りに読んでいただければ大丈夫です。そして、重要なのは楽しく楽に笑顔で、はい、読むということが大事になりますのでね。では早速ね、はい、やっていってみます。今日はねまいちゃんにはこういつもトレーニング体験でね使っている、用紙がこうあるんですけどね、こちらをちょっと読んでいただくことになります、はい、こちらね文字がこう文字が書いてあって、ここにね文字数が数字が書いてあって、これ何文字読めたかっていうのが分かるようになっているので、これをちょっと読んでいってもらいます、はい、で一番下まで読めちゃったらまた上まで戻って読んでください、はいはい、1分間であ緊張するどれだけ読めるのかね、はい、緊張はねまた緊張も楽しみながら、やっていただければと思いますのでね、はい、はい、それではちょっと待ってくださいね。今からタイマーを用意しますので、はい、1分間です。皆さんも本のご準備はいかがですか。そうですね、この1分間大丈夫ですかね。皆さん本のご準備していただいて1分間やっていきます。この1分の間ね特に音も出ませんし画面も動きませんけども、放送事故ではで、ね、そう放送事故ではないので、はい、そこだけはね、ご了承していただいて1分間やっていきましょう、はい、よろしいでしょうか、はい、それでは皆さんスタートで笑顔でね楽しく、うん、読んでいきましょう。それではいきます。よーいスタート。はい、ストップでーす。はい、終わりました。はい、どうでしたかね。どうでしたかね。私はですね、はい、今の段階だと693読めました。おー、素晴らしい。すごいですね。さっき見ましたけど、500文字から700文字が、はい、普通に今普通の
本を読んでる人、大体普通一般の人たちはそれぐらいだよっていう、うんうん、それの上の方に来てます。結構読めてる方。あ、よかったです。だと思います。はい、で皆さんもね、ぜひ計算してみてください。うん、まあ本のね、計算するのと1個ね、1つずつ数えていくの大変だと思いますので、計算方法としては、まずその本のね、1ページの中に何行、文字が何行書かれているか。で、行数を書いていただいて、そして、その1行の中に一番最大で書かれている文字数ですね。それを文字数を計算していただいて、行数かける文字数で計算してください。で、読めたところも、行数でいいので、何ページと何行読めたか。それで計算していただくと計算しやすいと思いますので、ぜひそれで計算してみて、自分がどれの位置に、現在地にいるのかをね、ちょっと感じていただければと思います。はい。ね、今回700近くまで読めてますんでね、はい、結構読めてると思います。はい、もう700以上になってくると結構優秀な方に入ってきますのでね。はいはい、皆さんね、大体これを、今その700文字ぐらいの人が、大体レッスン15回ぐらい行った時にもう一回初見本といってもう一回同じような読み方をしていただく時があります。その時にね、測ると大体3倍から7倍ぐらいに本当になってます。大体本当になるんですか？なります、なります。2000文字から、3000文字ぐらいには大体皆さんなってるっていうところがあるので、で実際ここにも書いてありますけども、大体それで最終的な受講をね、はい、した時には2倍から7倍までぐらいで読めるようになりますよっていうふうに、皆さんなっていただいております。はい、その中でも読み慣れた本ね、どんな本普段読みますか？私最近だとなんか波屋雑貨の奇跡っていう本なんですけれど、それを読んでいて、で、まあ、電車の中でずっと読んでます。うん、はい、いいですね。そうなんです。結構それもそういう同じような種類のものを読むのが多い。そうですね、同じ作家さんのものを読むのが多くて、読みない、そういうね、作家さんにもう書き方の癖とかがあったりするので、その同じ作家さんの読む本だったら本当に5倍から7倍とかって読めるようになるし、はい、例えば参考書とか専門書、本当に難しい、初めて見るような本とか、勉強のためにね、やるような、これからいろいろ知っていかなきゃいけないようなものになってくると、まあ2倍から、それでも2倍から3倍ぐらいでは読めるようになるっていうふうに、うん。結構難しい文章でも。そうそうそう。そうなんですね。だから、過去にいた弁護士さんかな、の方なんかは、やっぱり、本読むの弁護士の方ってみんな早いらしいんですね。それでもその人はあんまり得苦手としてても、なってるんだけど、やっぱりその専門書、本当弁護士さんが読むような専門書がやっぱり2倍とか3倍とか、今までより全然読めるようになってるっていうふうに言われてるので、そこがもう皆さん不思議がある。特になんかレッスン自体がですね、本当楽しんでやってるだけなのに、早く読めるようになるっていうことが。厳しい指導ではないのに、なんか読めちゃうっていいですね。そうなんですよ、そこの場に来てやってるだけでどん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 早く読めるようになるっていうところがね、また不思議なトレーニングなんですよね。はい、なのでね、実際今回のね1分間計測体験、体感ねしていただきましたけども、ポイントはまず現在地を知るですね。この落読のトレーニングがまず最初のこのトレーニング1分間計測大事というのは現在地を知るというところを大事にしてますので、皆さんもね本を読むときね、また今回ね測られてない方はですね、また自分でいつでもいいのでね、自分で測ってみてください。タイマーね押すだけですから、はい、で普通に読んでなったらどこまで行ったかなっていうのを計算するだけですからね、今実際自分がどれだけ読んでるかをね、確認して自分の現在地を知って、それでどう感じるかを感じていただけるといいかもしれませんね。そうですね、もっと早くなりたいって感じたら、落読トレーニングスクールの方にね来ていただければ、はい、体験またね受けに来ていただければいいと思いますしね。今で十分だなと、満足だなと思われている方もね、人生を変えてみたいという人生を楽しくしたい方はぜひぜひ来ていただけると。もしかしたらこう自分の中で眠っていたこの願望とかがもしかしたら見えてくるかもしれないので、皆さんよかったらぜひお願いします。ぜひ来ていただければと思います。はい、はい、いや今日はねまずこの現在地を知るための1分間計測やってみましたけど、どうでしたか？でもその現在地を知るっていうのはとても大事だなと思いましたね。その
実際私はどれぐらいの速さで読めてるのか全く分からなかったので、まずはまあここまで読めたということで、なんか自信にはつながりました、ね、うん、そういいと思うよ。もう結構読めてる方だと思うのね初めて、まあ、よくね本当に読めない方は300文字ぐらいの方とかも全然いたりするので、だから読めないことが悪いわけではないです。ただ今の状態を知るっていうことが大事、そこに悲観することも全然ないですし、あ、今がこうだったらじゃあ次どうしたいっていう思いが今度出てくると思います。酪農の中でも必ずこの1分間計測をやった後に聞くのは、じゃあこのレッスンの終わった後どうなってたいですか、どうなってたいっていうのを必ず聞くようにしています。こう聞くんですけど、そうすると皆さん、いやこの終わった時には何文字になりたいっていう人もいれば、もっと楽しい気分になりたいという人もいるし、人それぞれなんですね。そうそうそう、それもやっぱり現在地を知ってるからそれが言える、今の気分がそこでやった時に今日あんまり調子が悪いんだよねとかいうのが出てくると、じゃあ今日終わった時には元気になって帰りたいとかっていう人も中にはいて、それをそこを意識するとこのレッスンが楽しいですからね、結構元気になって皆さん帰られる。それを見る方が嬉しいですね。そうこんな風にもうね、今日疲れてるんだよっていう人が元気になって帰っていく姿がね、見れたりするのでね、ぜひ本当に元気をもらいたい人も来てもらえるといいと思います。なんかその現在地を知るのもそうですけれど、なんか皆さんとこうコミュニケーションを取るっていうのもまた一つ元気になる秘訣なのかなってちょっと思いました。そうそう、いろんな人とね出会う場でもなってますんでね、ぜひ来てもらってね、いろいろと感じて、とにかく感じることを大事にしてますんで、枠はね感じていただければと思います。はい、今日はね、トレーニングは以上になります、はい、またね次回もね楽しみにしてください。はい、楽しみにしています。はい、それでここからちょっとコマーシャルをちょっと挟ませてください。よいしょ。はい、前回もねちょっとお話しさせていただいたんですけど、酪毒 R1 グランプリというのが開催されます。酪毒のインストラクターのナンバーワンを決める大会なんですけども、こちらが決勝が4月8日ですね、大阪の方で行われます。で地区予選ね、東海予選というのもあって、3月25日名古屋でね、開催されます。こちら私も出場するんですけども、今お得な早割のチケットが発売されています。前回はね、超早割ということで、ウェブ視聴だったら500円だったんですけど、今は3月31日までだったらそれでも早割でね、1000円で、ウェブ視聴だったらできますし、会場参加大阪でね実際受けてみたい、こう受けてみたいとか、こう見たいよっていう方ね、こうトレーニングどういう酪毒のってどういうところなのかっていうのが、それこそインストラクター、全国のインストラクターが集まっていきますんでね、どういう場なのか、どういう人たちがやっているのかっていうのがすごくわかると思うので、ぜひねその場に来ていただけるとすごく楽しめると思います。はい、で今だったら参加するとですね、この酪毒の入会金というのは1万1000円というのはかかるんですけど、これが無料になるキャンペーンを行っております。で実際ね1000円でウェブ視聴だったら1万円お得、お得、むちゃくちゃお得ですこんな機会はないですよね。そうなかなかないんでね、入会金こう酪毒はあんまりねこう安売りしてませんので、ちゃんとね、それだけこの機会ってなかなかないところだと思いますので、ぜひね来ていただいて、まず体験していただいてもいいですし、体験する前にね、もう私ちょっとやこれを見ただけでもね、ちょっとやってみたいという感じた方をね、来ていただければと思います。よろしくお願いします。またこの、ウェブのこの投票というかこのチケットね、QR コードも載ってますし、またこの概要欄にも載せていただくことにしますので、ぜひ後からねまたリンクをね押していただいて申し込んでいただければと思います。はい、で次ですね、2つ目はですね、またこれ講演会のお知らせになります。2つあるんですけども、1つは、豊橋でも前回やりました4層の錦ライト講演会ですね、その名古屋が3月19日に、14時からですね、あります。アボホールだったかなでありますので、ぜひ参加して、豊橋で、ね、参加できなかった方なんかは参加してみてください。あと平井七重さんの講演会ですね、出版記念講演会というのも行います。6月3日23時から15時でデザインホールの方で名古屋行います。でこちらはね、本のタイトルも決まったんですけども、あなたの企業が人生と世界を変えるということで、ね、企業を考えている方、
とか、あの起業したいんだけどちょっと悩んでるんだよねとかね、いろんな方がいると思います。あのそういう方はね、ぜひね聞きに来ていただけるとすごくいいと。特に女性の方、男性ではなくて女性、そう、特に女性の方がね、あの刺さるんじゃないかなと僕は思ってて、っていうのもこの平井奈々江さん自体が女性の起業家の方なのでね、その経験談をいろいろ話していただけますので、まあ男性も当然なんですけど女性の方特に、必見です。家でねなかなかくすぶってね、こう旦那さんは外で働いてね、自分は家事とかをしかやれなくて、自分は本当はこれがやりたいんだけどなっていうのがねあったりとか、やりたいことが見つからないんだよねっていう方もね、ぜひ見に来ていただいて、その起業するとどう人生が変わっていくのか、世界が変わっていくのかっていうのを、平井奈々江さんの方体感したことを話していただけますんでね、ぜひぜひ聞きに来ていただければと思います。はい、コマーシャルは以上になります、今日もね、皆さん参加していただきまして、ね、見ていただいている人方は見ていただきましてありがとうございます。ありがとうございます。本当に楽読でね、人生変わる人たくさんいますし、当然速読は普通にできますので、はい、ぜひね、速読本を早く読みたい方、そして人生を少しでも好転させたいと感じている方はね、ぜひ来てみて、体感してみていただきたいというふうに思いますので、よろしくお願いします、お願いします。はい、今日は以上になります。はい、荒尾さん本日ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、また次回もよろしくお願いします。はい、次回もよろしくお願いします。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。